こちらの駅は茨城県のある駅で最も利用者数の少ない駅になります。果たしてこちらの駅は何駅になるのでしょうか。こんにちは、現象交通チャンネルです。今回は茨城県の鉄道の駅で最も利用者数の少ない駅に行ってみたいと思います。題して茨城県の秘境駅訪問ということで動画をお届けしたいと思います。では早速茨城県に向かいたいと思います。現在は東京都の上野駅です。こちらのホームにやってくるのは日立号です。日立号は上野駅の次の停車駅は茨城県の県庁所在地水戸駅になります。一気に茨城県に行きたいと思います。ただいま日立号より降車いたしました。上野駅からの所要時間は1時間10分ほどです。そして到着の駅は茨城県勝田市勝田駅になります。勝田駅で乗り換えをします。ちなみに勝田駅は茨城県内利用者数第6位の駅になります。ここからひたちなか海浜鉄道に乗車します。このような感じで JR 線のホームのすぐ隣に入場口があります。ひたちなか海浜鉄道線は、日本の音楽フェスで最大規模を誇る音楽イベントの会場の最寄り駅にまで行く鉄道として知られております。ひたちなか海浜鉄道線は IC カードを使えないので切符を購入しました。190円の切符を購入いたしました。ホームには列車が入線してきました。こちらの列車に、乗車して目的地の方に向かいたいと思います。列車は1両編成のようです。ただいま茨城県の駅で最も利用者数の少ない駅に到着しました。果たしてこちらは何駅になるのでしょうか。一面一線の、ホームになっております。駅からの眺めはこのように緑に囲まれている場所となっております。こちらのホームの先の方には、先ほど来た勝田方面の乗車口があります。先ほど降りた場所とはちょっと離れた位置にあります。そしてこちらの駅はひたちなか海浜鉄道線中根駅になります。こちらの中根駅はデータによると1日平均の利用者数は12人と公表されております。こちらが列車を待つ待合室的な場所になります。時刻表を見てみたいと思います。このような感じで1時間に1本もしくは2本、ラッシュの時間帯平日は3本という列車がこちらの駅から発着するようです。ダイヤはだいぶ変則的な感じです。一番最後にこちらの駅に到着するのは23時32分です。ちなみに勝田方面の最後の列車は22時58分のようです。
駅の裏にはすぐ自転車が数台並んでおります。なかなか都内では見受けられない風景ですね。こちらは近くにある観光案内の看板でしょうか。結構距離があります。こちらが駅前の風景になります。このような感じで田んぼかな畑かなどっちだろう、に囲まれた場所となっております。ちょっと離れてますが高速道路っぽい道路があります。調べてみたら東水戸道路という自動車専用道路のようです。こちらの中野駅から一番近いコンビニを検索してみました。歩くと 1.3 キロだいたい18分ぐらいの場所にあるようです。先ほど調べたコンビニに行くにはこちらの道を使うようです。夜真っ暗っぽいんでこの道使うのちょっと怖そうです。こちらの踏切を渡って逆方向にも少し行ってみたいと思います。先ほどの踏切を渡るとすぐ上り坂になっていて、その上り坂を登ってくるとこのような住宅街に出てきました。駅からは徒歩 2,3 分というところです。さらに進むとコミュニティバスのバス停がありました。時刻表はこのような感じになっております。駅から10分ぐらい歩いた場所になります。右手にはガソリンスタンド、左手にはあれは学校かな。すぐ近くにバス停がありました。先ほどの学校は、小学校のようです。そして時刻表を見てみたいと思います。こちらの系統図を見てみると勝田駅とひたちなか駅をつないでいるバス路線のようです。若干時刻表は寂しい感じです。駅の方に戻りたいと思います。ここからこの動画はさらに続きがあります。中根駅の方に戻ってまいりました。こちらの中根駅はデータ公表されている中での最も利用者数の少ない駅になります。ただ JR 線の駅の中にデータのない駅があります。近年の JR 線の無人駅はデータが公表されてませんので、もしかしたら他の駅にワースト1位があるかもしれません。ここから隠れワースト1位の駅に行ってみたいと思います。ちなみに隠れワースト1位の駅はデータがあるわけではないので、あくまで個人的予想になります。では列車がやってきたのでこちらの列車に乗って移動していきたいと思います。ひたちなか海浜鉄道でまずは勝田駅に向かいます。では再び勝田駅から JR 線に乗車したいと思います。 JR 線乗り場は2番線の列車に乗車したいと思います。一つ隣の駅水戸駅に到着いたしました。ちなみにこちらの水戸駅は茨城県の利用者数第1位ではありません。確か、第2位か第3位か取手駅と、競っている感じだったかと思います。水戸駅で改札を出ました。そして切符を改めて買いました。1170円の切符です。値段的には割と距離が、ありそうです。では早速乗り場の方に向かいたいと思います。ただいま向かっているのは1番2番乗り場の方に向かっております。すでに2両編成の列車がホームに到着のようです。こちらは扉は閉まっていますが乗車はできるようです。こちらの列車は水郡線になります。茨城県の水戸駅から、このような感じで
福島県の郡山駅までをつないでいる路線になっております。駅数から見てもなかなか長距離路線となっています。この列車は水郡線常陸大宮行きのワンマン列車です。乗ってきた列車から降車いたしました。こちらの列車はこちらの駅で終点です。そしてこちらが常陸大宮駅になります。さらに目的地の駅はここからまだ、先がありますので、次の列車を待ちたいと思います。ホームにはやっと列車が来ました。こちらの何もないホームで1時間待ちしたのですが、結構しんどかったです。こちらの列車で、先に移動していきたいと思います。こちらの列車は郡山行きの列車になります。水戸駅で1時間待ってからこちらの列車に乗車すればよかったです。列車から降車いたしました。先ほどの常陸大宮駅からは1時間弱ほど乗車しました。ホームから見える風景はこのような感じになっております。低い山に囲まれた場所となっています。そしてこちらの駅が個人的に予想した隠れワースト1位の駅になります。何駅かと言いますと下宮駅になります。駅から出てみたいと思います。駅の待合室はこのような感じでかなりこじんまりとしております。以前は友人だったのでしょうか。小さい小窓があります。おそらくここで改札をしていたのかなと思います。こちらが水郡線の時刻表になります。こちらの駅には郡山方面の列車は9本ですね。そして、水戸駅方面の列車は1本少なくて8本ですね。最終列車は19時56分日立大子行き。こちらの日立大子行きで水戸駅に接続あんのかな。駅から出てきました。そして駅前の風景なのですが、このような感じです。店舗らしきものはないですが、駅前に郵便局があります。こちらは電気がついているので、現役の郵便局かと思います。今回の隠れ1位を下宮駅とした理由なのですが、水郡線の
換算区間は一つ手前の隣の駅、日立第五駅からこの先にある日立花輪駅間になります。この換算区間の中で茨城県に所属する駅は日立第五駅と下宮駅だけになります。日立第五駅は1日の利用者数は500人を超えていますので、結果下宮駅の方が利用者数は少ないので、こちらが隠れ1位なのではという結果になりました。あくまでも個人的推測になります。せっかくなんで下宮駅から一番近いコンビニエンスストアまで散策してみたいと思います。調べたら、距離は500メートルほどです。さらに進むと左手、学校らしき建物があります。こちらはこの学校の校門だったのでしょうか。今は廃校になったようです。駅から数分ほど歩いてまいりました。こちらはピンク色の建物は洋菓子屋さんのようです。よく見てみると何かの賞を受賞したことがあるようなお店のようです。食べたことはないですが、ちょっと興味深かったです。すぐ近くにバス停がありました。茨城交通のバス停になります。下宮とついております。時刻表です。1、2、2、4、6本。先ほどのバス停から少し歩いたところ、大きめな交差点にぶつかりました。こちらの道路は国道118号線になります。この地域の重要な幹線道路となっているみたいです。そしてこちらの信号を渡ると、目的地であるコンビニエンスストアが、あります。こちらの駅が下宮駅から一番近いコンビニエンスストアになります。こちらのコンビニエンスストアは過去にテレビの取材があったお店のようです。なかなか店内興味深かったです。はい、下宮駅の方に戻ってまいりました。こちらの下宮駅は水郡線では茨城県内最北端の駅になります。一つ隣の駅、山釣山駅は福島県になります。今回は茨城県の秘境駅を訪問ということで、茨城県の最も利用者数の少ない駅、ワースト1、そして勝手な個人的予想の隠れ1位の駅を訪ねてみました。では今回の動画はこの辺で終わりにしたいと思います。